ある日私が暗号の仕事部屋にお邪魔した時、面白そうな本を見つけて、ああ。私は本を戻し帰りました。それ実話ですよね。まだ続きがあるから。私、太宰治はそれをずっと後悔しています。さて、ここでテストです。今私が誠心誠意謝ったら、暗号は許してくれるでしょうか？やっぱり実話じゃないですか。許す。